ジャンプフェスタ2023行ってきたー。はい、どうもこんにちは、たかしです。今日も元気に行きましょうぜ。はい、この土日、2022年12月17日18日とジャンプフェスタ開催されました。今年も皆さん行かれたでしょうか。今回もですね、抽選となってたのでね、多分行けてない方も結構いると思うんですよ。僕ありがたいことにですね、仲間がいる YouTube の方の撮影取材で行かせていただくことができました。本当にありがとうございます。というわけで今日ね、僕が見てきたものの感想だとか、あと後半ではですね、小田先生のコメントがやっぱね、今年も来たわけですよ。これ見ないと年越せないから、そのあたりね、一本動画撮っていきたいと思います。最後まで見ていってください。それでは行きましょう。お願いします。はい、ぜひぜひチャンネル登録まだの方、よかったらチャンネル登録お願いしまーす。一緒にワンピースを楽しんでいきましょう。はい、で、この動画なんですけれども、今僕がですね、もう昨日ちょっと疲れ果てて寝ちゃって、月曜の朝撮ってます。なので多分編集がちょっと軽めです。テロップも少なめになると思いますが、ご了承ください。すいません。はい、そしたらこの動画はですね、前半でジャンフェス全体の感想を話して、で、後半で小田さんのコメントだとか、あと来週の一コマ出たじゃないですか。それについてもね、後半で話したいと思います。じゃあ行きましょう。はい、まずジャンフェス全体の感想です。いや、本当にまず行けたのがありがたいです。ありがとうございます。で、そしてですよ、ありがたいことにたくさん発見していただいたりだとか、探していただいたりだとか、写真撮っていただいたりだとか、本当に皆さんありがとうございました。ただですね、もうスケジュール結構決まってて、この時間にここに行く、この時間にここに行くっていう、ありがたいことにね、取材の時間が結構決まってたりして、なかなか立ち止まって皆さんとこの写真撮ったりだとか、そのサインとかもね、できなかったんですよ。ちょっとなので、せかせかしちゃって、せっかく見つけてくれたのに、あんま写真とか撮れなかった人、本当にごめんなさい。でも嬉しかったです。本当に嬉しい。本当に僕のことを知ってくださって、こんなに応援してくださってる人がいっぱいいるんだなっていうのもやっぱ実感できましたし、申し訳ないなとも思いつつね。ただその分、仲間がいる YouTube でめちゃめちゃ動画撮りましたので、ぜひその動画ね、お待ちください。またどっかで会いましょう。まず総じてもう最高、ジャンプ最高。もう声がね、枯れてるんですよ。騒ぎに騒いだこの2日間もうとにかくテンション上がりまして、もうね、やっぱこの年末ジャンフェスに行かないとやっぱ年越せない体質になっちゃってますよね。やっぱね、ワンピース好きで毎年行ってる方ほどそうですよね。で、まあ、今回本当にね、僕は仲間がいる YouTube の取材っていうことで、例えばいろんなワンピースのブースですよね、多分ほとんど行ったんじゃないかな。ワンピース関連の会社さんがいっぱい出されてるじゃないですか。フィギュア出されたりとか、もちろん原画もあったりとか、それ以外のものもあったりと、いろんなブースにもう結構2日間かけて行かせていただいたので、なかなか濃い動画が公式の方でね、おそらく上がると思います。なので今回僕の方ではね、もちろん映像はないですけれども、そちら公式で上がるので、本当の現場のレポート、その動画が上がると思います。独占じゃないですかね、仲間がいる YouTube で。あと他の作品でもないんじゃないですかね。そんなのなかなか前代未聞のこのワンピースのを全部こう行かせていただくっていうこともね、やらさせていただいて、なんかまた新たなね、そのジャンフェス体験もね、させていただきましたよ。でもちょっと各ブースのねコメントちょっと今話しますけど、もうね多分えぐかったんで、リアルなね、その時のタイミングの初見のね、感想とか仲間がいる YouTube ね、今後上がるやつ見ていただければと思うんですけど、まあ言わずもがな、原画えぐい、原画えぐい。もうやっぱ小田さんが描いた原画がこう貼ってあるわけよ、原画のコーナーで。で、そこのテーマがマジでエグかったですね。去年が確か1000話の原画だったんですよね。それもめちゃめちゃ熱かったじゃないですか。大戦は麦わらのルフィ。今回なんとですよ、ロードトゥエンペラーというタイトルで、いや、皇帝への道ですよ。つまりはルフィが今まで倒した敵の原画なの。アーロン、クロコダイル、エネルとか、そのボスのやばいシーンの原画だったんですよ。だからもう何、古いのから最新のまで、ほんとカイドウまで入ってて、いや、えぐかったっすね。小田さんがやっぱ書いてるこの下書きの線とかのも見れるし、あと指示をね、こう横からされてるのもわかるし、で、あとね、一番ビビったのがね、あ、いや、ここちょっと大事なとこはネタバレ。うん、具体的なあれは仲間が YouTube でぜひ見てください。多分僕見ながらめっちゃ話したんで、のすけさんと。とにかく原画がやっぱ熱かったっすね。で、小田さんのサインもね、ありつつ、あとあの、一味のジンベイまで揃って、あの、白熊に乗ってる絵あるじゃないですか。オマージュだったやつ。あれもあったんですよね。あれとか僕普通に撮影であそこたまたま行かなかったんで、二日目の朝かな、普通にもしね、そのありがたいことに人がね集まっちゃうとご迷惑かけちゃうんで、会場に。だからもうバレないようにこうマスクにもう帽子こうして、こうやってこうこそこそしながら列並んで普通に見てました。で、あとプラスでね、あのレッドの複製原画だった、これこれこれ、今回の複製原画これだったんですよ。これだったんで、もう買うかーと思ってね、買いました。だから多分ね、今後また届いたら動画で紹介するかもしれないです。去年があの1000話の原画だったんですよね。麦わらのルフィの1000話のイラストですよね。あれだったんで、今年ねどれが来るかなと思ったら、このレッドの複製原画だったもんですから買っちゃいましたね。それももうこそこそ買いに行きました。番組ではね、別に撮影中に買ったりはしなかったんで、普通
2日目の朝ね、普通にコソコソ回ってました僕。はい、そんでですよ、 XR シアター漫画ダイブ、あそこ行かれた方いますか？えぐかったっす。多分初ですよね、あれね。今までの例えて言うとワンピース店とかであったあの180度のシアター、ワンピースタワーでいうあの360シアター、全体がこの動画の画面でもう縦横無尽にルフィが動き回るみたいな、あれマジやばかったっす。仲間がいるんでそこ行ったんで、マジでそれ見てほしいっす。あれえぐかったっすよね、行った方マジでね、公式の動画それ見てください、えぐかった。でワンピカードのねステージもあって、マカロニステーションのお二方と会えましたよ。本当にありがとうございました。やっと会えました、北場さんとギャビンさん。裏でね、ステージ裏でねお話ちょっとさせていただいて、ちょっとどっかでねお会いして、あのワンピカード対戦お願いしたいですよね。すごいねいい方たちで、優しい方たちで、あとギャビンさんにもねカードちょっと教えてもらった裏で。でステージもねワンピカードで対戦したりだとか、まあ、今後出るスターターの話も出ましたね。いやワンピカード楽しみっすね。でかつオデッセイ、オデッセイ、オデッセイ、オデッセイやられた方います？来た方で。いや私有の列がえぐえぐ、マジでえぐかったっすね。2日目がやっぱワンピーメインじゃないですか、ジャンフェスって。で2日目の午後、僕はその撮影でそのブースにお邪魔した時に待機列見たら180分待ちって書いてあって、いやもうディズニーの新アトラクションでしか見たことない待ち時間、180って書いてあってむっちゃ待つやんっていう。確かにね、もうすん大盛況でしたね。だからそんだけオデッセイのこの何期待値というか、やっぱ待望してるんだろうな皆さんっていうの思いましたね。いやもうだから俺もステージでさ、初めて見た映像あったじゃないですか、オデッセイの映像、生配信でもねあったと思うんですけど、いやあそこの初出しのあの何バトル画面だけで俺もうやばかった、えぐかった。早くやりたい、早くやりたい、早くやりたい、とにかくそれに尽きる。いや一個一個の何あのスキルで、あのキャラの技があんだけ作り込まれてるっていうのはえぐいっすよね。ゾロのシッソンソンとかも選択したらチャキンチャキンシッソンソンガーンっていうあれとか、三千世界ダーンとか、技が全部さ、モーションあって見れるっていうのが、ファンとしてたまんないですよね。アクション RPG じゃないのね、今まで珍しいじゃないですか、普通の RPG って。だからどうなんだろうなとか思ってたんですけど、めっちゃおもろそう。マジで。超楽しみですね。で、フィギュアも熱かったね。フィギュアいろいろ。まあもちろん POP とかね、いろんなフィギュアありまして。いや、やっぱね、フィギュアあの生で見れるのやばいっすよね。監修中でさ、新しいフィギュアとか。一番やばかったのはあのね、あの人形の九月さんとのコラボのあの日和ね、結構ツイッター上げられてる方も結構いたと思うんですけど、人形の九月のあの九月とワンピースがコラボして、 POP のメガハウスさんコラボして作られたあの日和の人形、マジですごい。あれすごかったっすね、マジ。で、あと、エネルとかも熱かったな。あと、ボンちゃんとかね。いや、ボンちゃん熱かったな。原作通りのあの、コマのポージングで作られたあの、ボンちゃんはね、楽しみっすね。あれ、早く製品なんの。そのあたり、ちょっともう、俺が口だけで言ってるんで、映像はもう、仲間が YouTube で。わかんない。どこまで使われるか、もう、ほんと、2日間、フルで撮ってたから。まあ、どこかしらはね、ダイジェストになっちゃうかもしれないんですけど。いや、そこもね、しっかりとね、あの、レポートさせていただいたんでね。で、からのナレッジキング、お疲れ様でした。ほんとに。いや、ほんとにね、4コーナーのバトルはもうマジでかっこよかったですね。第1回ぶりですから、3年ぶりのあのリアル会場での開催でしたからね、ナレッジキングも。いやなんかまたね、その収録とは違った雰囲気というか、やっぱあのリアル会場の生の状況だからこそ生まれるね、まあ緊張感というか、そのプレッシャーもあると思うんですよ。てかあるし、絶対第1回でそれ経験してますから、メラム川かけなくなっちゃうんだから、川かけなくなっちゃう。いやほんとね、あそこってね、やっぱねちょっと違うんですよね。なんか脳みそのメモリをなんかね 10% から 20% 間違いなく食われるんですよ。やっぱりリアル会場の人の目をこう気にしながらというか、あなんかうまいこと言わなきゃなとかいうのも考えながらやると、間違いなくね普段のそのパフォーマンスと違うパフォーマンスになるんで。で柴田さんにもね、あの話振っていただいたりとかする状況だから、その中であの落ち着いてあんだけのえぐムズ問題にしっかりかけるっていうのがマジであの4人すごいですね。のすけさん、きりさん、山さん、ごっちゃん、GT さん、まあ、ほんとまずねちょっとすごかった。マジでかっこよかったと思う。あそこであれかけないし、まあ、結果はねまだそれが今後上がるかもしれないんで、ネタバレになっちゃうかもしれないんで細かくは一応ね避けときますけど、あのね本当にもう何外れてても惜しいんですよみんな、マジで。いやもうそれ点上げていいやみたいな。ただそれしちゃうとねもう全員入っちゃうから、すっごいね厳しいジャッジのもとでやってたんで。いやだからやっぱ本気の男たちの戦いってやっぱ熱いっすね。なんかグッとくるもん、なんかやっぱかっこいいし、うん、やっぱすごかったな。優勝山さん、いや本当におめでとうございます、改めて。いやーもうね報われたよね誰が勝っても報われるんですけど、あの状況は。でも山さんもねより一層それがね、まあリベンジねかませましたから、激アツでしたね。でなんとありがたいことに裏ナレッジキングやってきましたもう
さかのさ、柴田さんからこっちに話振られるっていう。なんだかね、占いナレッジキングっていうのもやってるみたいですからとか。いや違う違う違う、いいの、こっち目立っちゃダメなの、こっちはいいのよ、絶対ダメ。表だけやった方がいいんだよ絶対。こっち目立ったらもう占いナレッジキング終わりだから。もまあでもありがたいことに仲間が YouTube でね、占いナレッジキングも会場の横でこそこそというか、もうあれこそこそじゃないですよね、見つかってるよね絶対。赤ジャージでね、麦わら帽子でやってんだからね。で他のね、多分僕の後ろには今回決勝には行けなかった、決勝の予選に行かれたね、あの方々多分後ろでね一緒に解いてたんでなんだか占いナレッジキングは占いナレッジキングで変な一体感ありつつやってましたけどね。またそれも動画上がると思いますんで、僕が何点だったのか0点かもしれないし、優勝かもしれないし、お楽しみにしててください。さあそしたらスーパーステージです、ラスト。もうここなんだよね、もうこのここをね、やっぱりリアルで見れるありがたみ改めて感じましたね。僕は去年ありがたいことにそのチケット当選しまして、で今年外れたんですよ。というのも仲間がいる YouTube 行くか分かんなかったね、リアルでマジで。だから仲間がいる YouTube 今年ないですってなったら、俺応募しとかなきゃ終わるからと思って応募してたんですよ。だったらまあそっちも外れたんで、結局だから誰かのチケットは奪ってないです僕。一応ね、一応言っておきます、ここのこの場をお借りして。なのでまあありがたいことにちょっと取材のね一環でちょっと行かせていただくっていうことで見させていただきました、リアル会場で。本当に良かった、もう本当に。まず歌のライブから始まって、いやーやっぱね、あの幕張メッセってもうライブのもう聖地じゃないですか、あのアリーナというか、あのね、そういうイベントのライブ会場としては聖地なわけで、そこでの音響での新時代、新時代はこの未来変えてしまえば変えてしまえば、ドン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 、もうそのくらいめちゃめちゃ興奮しましたね、あれは興奮した本当に。からの一味の声優陣がさ、レッドの場面の生アフレコは、あれはやばかったね、あれはやっぱ痺れたね。もうやっぱまた原画は原画でね、毎年それはそれで熱いんだけど、そう来たかと。まあそれはそうだよな、2022年はやっぱレッドの年ですから、まあさあそう来るよなっていう、熱かったっすね。またちょっとね、映画とはまたちょっと違ったね、リアルなこの何セリフの感じとかなー、トーンとかがねちょっと違ってるもしつつ、逆にそれが熱いという、よかったっすね。で今年はよ、ジンベイのホウキさんとブルックのチョウさんも揃って、ついに一味10人声優陣皆さん全員集合それも熱かったっすよね。うわ一味全員いるやんっていう、やっとですもんね。去年がねそれ叶わなくて、いやー嬉しかったですね。でいろんなコーナーありきでね、いろいろ熱かったのと、やっぱファミリーを聞いて年を終わるんだなという感覚年の瀬だなっていうあのファミリーでやっぱこう乗って、年あ終わるんだなってやっぱなりますもんね。いやよかったっすね、本当ありがたいことに行かせていただきました。はい、というのがまあ全体のざっくりした感想ですかね。まあ詳しくはまたね仲間が YouTube で上がると思います。ではこっからちょっとラスト、小田さんのコメント触れていきましょう。これ触れずに動画は終われないでしょうが、そのね、最後スーパーステージの中でやっぱ例年小田さんが手紙をね書いていただいて、それを真由美さんが読むっていうこの恒例の流れがありまして、今年も来ました、小田さんのコメントが。なんか年を重ねるごとにすごいいっぱい書いてくださるめっちゃ情報くださるっていうのも、いろいろね原作以外のこともとにかく多岐にわたってね、いろいろやられてるから、もうカードにしかり、ゲームにしかり、映画にしかり、もういろいろやられてるからね、もう来年もう何2枚になるんじゃない、あれそのうち3枚ぐらいになるでしょあれ、そのぐらいね小田さんも触れなきゃいけないことがいっぱいありますからね。いやーちょっとねそれ見ながらね、今喋らせていただきますけれども、まあ、レッドが大変だったと。まあレッドも大ヒットですごいし、もう原作もすごいしで、ね、頭ぐちゃぐちゃな1年でしたと。いや小田先生も頭ぐちゃぐちゃになるんだっていう、なんかそれもねちょっとなんか、あーそれそうですよね、それそんな中やってくださってんですね、命削ってって思って、あれがまあ改めてありがたみを感じましたしね。でまあ歌ちゃんの TV ツアーもねありつつ、これからもねまだ続きますし、でカードも手に入んないという話もありつつの、まあ原作ね若い読者さん入ってきてる、ありがたい、もう我々としてもありがたいですよね。どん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 ワンピースが盛り上がってるんだろうなっていうのも改めて感じますし、で嬉しかったことがありますよね皆さん、本当にこれはもう嬉しい。はい、最終章だ最終章だと、まあ煽っちゃったのは僕なんだけど、言うほどあっという間に終わったりはしませんから、肩の力抜いて気楽に読んでもらえたらいいなと思います。そうします、肩の力もおーおー抜きます。もう本当にもうやっぱなんかちょっとこれを聞くだけでちょっと安心感ありましたよね。なんかもうさ、だって最終章さえぐいじゃないですか。あ、ちょっとこっからじゃあのジャンプのネタバレあります、ごめんなさいね、あのコミックスの方々、ジャンプのネタバレこっから多分最後まであると思います、ジャンプのネタバレがね、お気をつけください。はい、いやもう最終章えぐいやんね。最終章もアクセル全開のブレーキもうぶっ飛ばしてるからない状態なんで、えぐえぐ状態で進んでるからさ、これ下手したらもうマジ1年ぐらいで終わっちゃうんじゃないのみたいな感覚がありましたよね。ただまあ一応ね、そこまでね、まああっという間じゃないよとおっしゃっていただいてるんで、まあ3年ぐらいね、
当時はね、だいぶ前に4年って5年で、あと体感的にはマジでね、リアルで1年、2年ないぐらいかなっていう感覚だったじゃないですか。なんか、逆算していくとね、2年ちょいかなぐらいな感覚あったんだけど、ただまあそういうことじゃないんだろうなっていうのは思いますよね。うん、なので、だから3年 ?4 年んどうなんでしょう ?5 年とりあえず10年 !10 年お願いします。ただ10年お願いしちゃうと。声優陣のね、方々がね。いやーもうね、レジェンドクラスですから、やっぱ麦わらの一味の皆さんもね。確かにそうなってくるとやっぱ厳しい面もあんのかなともね、思いつつ。ただやっぱファンとしてはね、まあ原作やっぱずっと読んでいたいっていうその気持ちもありますから、そのジレンマはね、ずっとありつつなんですけれども、まああっという間ではないっていうことなんで、まあ気楽に。気楽なんだけど全力でやっぱ楽しんでいきたいですよね、我々としても。全力で楽しんでいければと思います。はい。で、オデッセイもね、いろいろ熱いこれから出るっていうのと、あと生のイベントでしょ？何？生イベントって何？え、何やんの？生の夢？なんかまた展示会とかある？ね、もしかしてある？ね、25周年記念であったりする？ね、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 5億部記念であったりする？ね、ね、適当に言ってますよ。本当かわかんないよ。で、ハリウッド映画ね、今進んでると。いやー、これもなんかね、今年で見れんのかなとか思ったけど、さすがに無理でしたね。レッドで、まあ、それはバタバタですよね。で、こっからじゃあちょっと、いきますよ。原作、いきますよ。こっからはちょっと本当にやばいですよね。マジで。ちょっと小田さんの原作、触れられました。はい。そして来年の原作、ワンピースはまさかの、あいつとあいつが戦うのみたいなお話になります。タイトルをつけるなら、大混戦。誰も死なないで。何その展開、やだ。何誰かやばくなんの？嫌なんですけど。もうだってただでさえサボとかさ、ビビとかさ、ただでさえやばい展開じゃないですか。いや、これどう思います皆さん。ねえ、原作家の皆さん。あいつとあいつが戦って、しかも誰かが、ねえ、その何瀕死状態に近くなるわけでしょ下手したら。で、もしかしたらさ、やばいわけでしょ死んじゃう？やだよ。誰も死なないで。いや、これ誰なんですかね。なんか今もうね、今月曜の朝撮ってるんですけど、パッとした感じだとやっぱキザル来んのかなって感じはありますよね。キザル来て。で、まあ一味でね、ゾロがやっぱ最初外側にいるから、ゾロと戦うのかなとかもありつつ。で、そのキザルと戦闘丸の関係も気になりますよね。キザルと戦闘丸ってね、やっぱおじきって呼んだりする間柄だから、ワンチャンさ、戦闘丸がベガパンク側に寝返った、つまり世界政府に反旗をね、翻すってなったら、キザルも間柄次第ではパターン海軍抜ける？いや、そこまでいかないか。いや、なんかね、その辺も気になりますよね。そうなってくるとね、ワンチャンその何？ルッチとキザル戦うみたいな。いやー、それもあるかな。でも全然わかんねえ。で、あとはね、そこ以外でいくと、エッグヘッド以外でいくと、もう黒すぎるとよね。黒すぎるともうだってね、もうどう動いてるかわかんないですから、現状。海軍にね、戦い仕掛けてるってなったら、もしかしたらもうね、杯とかさ、あと中将クラスよね。ガープとか。いや、ガープバーサス黒すぎるととかもあんの？いや、わかんない。妄想ですけど。いや、もうだから、どことどこがぶつかってもおかしくないですよね、マジでね。あと黒ひげよ、もう黒ひげもわかんねえ。ローとね、今ぶつかってるから、そこローが無事なのかどうかもわかんねえし、あとキッド、キッドどうしてんの今ね。キッドは別で今描かれてないですから。あとウルージー、キッドウルージーウィーブルあたりぶつかる？なんかもう誰と誰がぶつかるかわかんない。いや、無限だよね。だからほんと最終章はもう誰と誰がどうぶつかるかもう全く予測できないですよね、正直ね。なのでそういった展開が描かれていくんじゃないのかなということですよね。はい。そしたらラストです。来週の一コマです。ジャンフェス恒例。まあ、出ない年もね、あったりしますけれども、ちょっとそこ触れていいですよね。一応ね、あれもう世界的にも公開されましたから、一応ここからは見たくないよって方はお気をつけください。これもうジャンプ派でもしかもネタバレですね。来週の、まだ出てないジャンプの一コマがジャンフェスで出たんで、それについてちょっとだけ話しますね。大丈夫ですよね。これ大丈夫。消されない。俺消されたらどうしよう。やばいから大丈夫か。ちょっとだけにします。だからね。来週のジャンプよ。見ました？一コマ。いや、えぐい気がする。まあ、詳しくは多分ね、来週ほんと、僕もね、どっち取るとは思うんですけど、ルフィが技を出してたわけよ。ね。ルッチに向かってね。その技が、ドーンロケットだったんですよ。ドーンロケット。で、ドーンの漢字の部分。白いロケットだったの。白いがドーンって書いてあって、ロケット。白いロケットでドーンロケットだったんですよね。これ、やばくない？ドーンよ、ドーン。要は、二化状態のルフィが白いじゃないですか。で、それに、ドーン。要は、ワンピースで一番、意味があると言われているこのドーン、夜明けという単語がルフィ技名でつけてるんですよね。これエグいっすよね、多分。で、しかもそれがロケットなのよ。やばくない？やっぱこのニカのこの身にはさ、その先代のなんか体験っていうのがやっぱあるからこそルフィがロケットって単語が出たり、ドーンって単語で、しかも白いっていうのも意味があるような匂わせな気がしますよね、これね。ちょっと僕もあれも一瞬しか描かれてないし、今現時点でアーカイブが今上がってないんで、ちょっとわかんない状態なんですけど、また。年明けジャンプ。年明けジャンプじゃないか？え？あれ？待って。ややこしくなってる。ごめんなさい。混乱します。26日のジャンプか？ですよね。そこのジャンプで出るやつだ。多分ね。だからちょっとそこ来週か。だから来週これ見れるってことだ。やばい。
ちょっとそれもまた楽しみに待ちましょう。はい、という感じでございまして、ちょっとねざーっと僕はね話しましたけれども、いかがでしたでしょうか。まあ今年もね、まだ抽選っていうね段階だったと思うんですけど、ね来れない方もたくさんいたんじゃないかなと思います。だから来年こそね、ちょっとねもうコロナもねちょっとずつ落ち着いてきてますからね、どうにかねちょっと来年こそは制限なしになってね、あと声もね出せるといいですよね。ラストのスーパーステージとかもやっぱファミリーみんなで歌いたいですもんね。なんかそれとかもね思いつつ、また来年もね僕もね行けたらいいなと思いますし、あと皆さんとねお会いできたらいいなと思います。はい、そんな感じでございました。最後まで見てくれてありがとう。ぜひチャンネル登録お願いします。はい、明日も楽しみ、またね。ジャンプスありがとうございました。だからお願いお願いします、チャンネル登録お願いお願いします。そしたら